はじめましての皆さん、お友達さん、こんにちは、トットです。今回もピクミン4続きからやっていこうと思います。頑張ります。10日だ、もう青ピクミンをこの間見つけたのそこまで増やさないと、今日増やして、あの池の中にある建材を持ってこないと。10日目ですよ。オチンってさ、もっと大きくなるのかな。とりあえず塗る。まあ、パパ、昨日変な夢見たの。チン話す。お茶のごそん。このディンゴ様が地球体に戻ってきたんで、あとは大型宇宙船に乗った気分で遊んでくれと言いたいところだが、隊長からちょっと休めと言い渡されたな。あ、なんかいろいろいるな。話す。いや、僕はキニーズ、お花屋さんやってるんだ。珍しいお花を求めてこの星にやってきたんだけど、綺麗な花を眺めたらいつの間にか遭難していたんだ。危ない目にもあったし、もう探索はゴリゴリだよ。あ、そう。チリチリいるんだもん。お宝集めの調子がいかがですか。この間見た気がする。まだこれしか見つけてないんだ。もっといっぱいあるってことだよね。はい。生物図鑑。ダルメッシュ。私、ダルメッシュと申します。この星の原生生物を知りたくて知りたくて思わずやってきてしまいました。その子たちの素敵な生態を図鑑のようにまとめるのが夢なんですね。ほうちゃつ。あ、遭難さえしていなければめくるめく出会いがあったはずなんですが、恥ずかしながら私、いまだどの子ともお目にかかれていないのです。そうだ、原生生物を見つけたらあんなことやこんなことを教えてもらえませんか。もちろんそれなりのお礼はご用意してますよ。大好きな原生生物のためですからね。だってこんなにいっぱい。チャッピー、これはベビーチャッピー。これ豚とっこりって言うんだ。ふぶき豚、ししどっこり、うじんこ、とびんこ、しろしじみ、しじみちょうかな、焼き大判、はりあらし、氷ピクミ、青、黄色、赤、おたま、ペレットソー、ピキノツユクサ。なるほどね。何やってんだ。原生生物の魅力にしっとり触れたくなったらまたいらしてくださいね。だって、まだ寝てる。開発。ここ、まあ、我は新たな手も考案した。手元の資材で試作品を作ってあるゆえ、開発ラボをチェックしていくがいい。はい。バーイ。よし。あ、そうだ、全然ないんだね。パスのロパー。また来るか。で、テシネパ。はい、探索に行きます。ってかね、このね、日だまりの庭を 100% にしたい。行きますよ。
14% だからあと 14% 頑張りますよ。あのね、青ピクミンを消したい。めっちゃ上。言ってたんだ。ごめんね。よいしょよいしょ。したらお水に入りますよ、あんたたち。ここで、おちに待ってて、はい、来なさい、おちびこたち。ほら、ここに銃っていうのがある。みんなで行かせちゃった。なった。もっと一匹いなくない？26って、1はどこ？あれ？一匹いない。
なくない？あ、いた。よし。したら、小手調べの何の小手調べ、これやってないのかな。あと行ってないところなくない？86% なんだって。100% にならない。ここ？ちょっとここ行ってみる。え、こっちでいい？反対臭い。青連れてんだけど。ミッションリストで確認できます。あ、間違えちゃった。おや、ちょっと待って、わかんない。100% にならないよ。小手調べとかをやらなきゃいけないってこと？あと段取り養成所なのかな？な気がしてきた。だってだいたい言ってるもんね。え、ここ凍らせなきゃいけないんだっけ？違うよ、ジャンプ。乗れない。うわ、ここ氷ピクミンがいないといけないの。うわ、めんどくさ。段取りなんとかだよね。ちょっと待って、じゃあ青ピクミンを置いて、で、他にないよね、お水のところ。なんか行ってないとこ。あら、もう、あら、嫌だ、もうお昼。
ったよ。どうやってやったの。開かないじゃん。旗立ってるからもう行ったところか。何かが何かを取ってないんだ。じゃあでもあそこ旗立ってなくない。あ、そっか、ここは段取りなんとかだ。ちょっと待って、じゃあオッチンを連れてきて、コーリピーク、ちょっとあんたたち帰ってね。あ、ノギチ、あ、銃出しとこう。間違えちゃった。なんだっけ。ちょっと待ってて。よし。オチ連れてきた。オチも連れて。段取りだよ。ピクミン連れて行けない。ハポマポ。お前また来たか。だって段取りは一日にしてならず、日々の積み重ね大切。行こう。あれ？あ、遠回りしなきゃいけない。
吸わせて。
さい。ポポモハ。
待って、これはレンジャーに頼んでみたらどうなるの？任せとけって全部集めてやるって。でも見れないんじゃん。どういうこと？見れないじゃん。一丁上がり楽勝だったじゃん。バンダナ男段取りうますぎ、目が回る。どういうこと？あらら、気絶しちゃった。一体何がしたかったんでしょうね。さあ今のうちに外へ連れ出しましょう。どういうこと？もじゃもじゃで誰だかわからないが、とにかく救助するんだ。まだ中に入れても厄介だ。洞窟の蓋は閉じたままにしておこう。ちょっと待ってて、凍らせるから。あれ、氷ピクミン足りない？え、なんで死んじゃったの？まさか。ちょっと待ってて、呼んでくる。運べないじゃん。ちょっと赤しまって、連れて行きすぎ？まあいいや。こっちこっち。よし、ここで飲んで、よし。来た来た。この遭難者も葉っぱが生えています。 ID 情報を確認してみますね。これもうダメなんじゃない？ほら、データが読み取れませんでしたってな。やっぱり葉っぱが生えているせいか ID 情報が取得できなくなりますね。これさ、治んのかな。でも今日はここまでにしよう。あれ、チロンチロン。今日の探索終える。かわいいピクミンが帰るところ。キャンプに戻ってきました。
10日目葉っぱ人。回収したお宝ありません。だって今日バトルしかやってないもんね。でも資材は集めたよ。ヌコ？おっちんって珍しい犬種ですよね。どこの生まれなんですか？代々シバト家で受け継いできたのだが、私にも原産の星はよくわからないのだ。だが他の宇宙犬よりも救助犬としての資質が高いことは間違いない。運搬能力はもちろん、掘る力も強く、細かい匂いを嗅ぎ分けることもできる。さらに見開くと圧倒させる目力、モフモフの体、そして何よりとてつもなく可愛い。途中から救助とは関係のない話になってますが、最後までご視聴いただきましてありがとうございました。10日目は段取りバトルをやってみました。まだまだ 100% にはなっておりませんが、次回11日目頑張りたいと思いますので、よろしかったら高評価とチャンネル登録お願いします。それじゃ待ってね。ありがとう。バイバーイ。